アローレの庭園を、使用させていただいてキャンプしようと思っております。まあね、アローレまでどうだろう、1時間くらいで着くのかなと思いますけどね。ジムに高速あんまり走らないんですけど、今日は高速通っていきます。もうちょっと静まにあかん。そうだね。眩しい。眩しいね。ごちそうさま。いえいえいえ、ここ置いとくよ。そんだけしかないから。うん。まあ。大体のセッティングが完了しました。なんかまだまだいろいろ持ってきたんですけど、片付けること考えたらね、片付けること来て早々に考えちゃいけないんですけど、とりあえずなんとかなるかな。
最高だね。ホテルアローレ庭園キャンプパート2。今回は焚き火もねやってますけどそこら中にいっぱい枝がありまして、集めて十分、集めれば十分の量ですね。でまあそりゃ不足のある人もいるかもしれないですね。焚き火はキャンプの醍醐味だよね。何も言わずとも焚き火をする。いやーいいや、結構煙出てるな。タヌキ出ちゃいそう。いいね。まあテントの方でね、今日はドッペルギャンガーで、まあ今もう DOD ね、 DOD のバイクインテント担いできました。まあ今更っていうか、もう結構有名なねテントなんで、今更ながら詳しいことをアップしなくてもいいかなと思うんですけど、一応言っとこうか。ちょっと明るくしようか。よしね。奥が寝室、手前がリビングです。今日はね、キャプテンスタックの2バーナーまた出しちゃいました。なんかめんどくさくってカチャッと開いたらこれできるね。あと車のクーラーにホテルアローレからの差し入れの日本酒、富山の名酒ですね、若鶴酒造の、日本酒、社長からいただきました。あとね、まあこまごました食べ物だとかねなどがいっぱいあるんですけど、まだ寝室はね寝袋とか広げてません。やっぱ焚き火が最高ね。ということでリビングスペースにやってまいりました。なんかね、ちょっと片付いてるようで片付いてないような感じなんですけど、テントですけど結構今、外気温 20.2 度、湿度は 93% ですね。結構高めですね。高めなんですけど、テントの外側には
夜露が降りてますけど、内側はもう全然大丈夫ですね。全然大丈夫です。よし。よし。フォーク100均のです。安いやつです、ね、これ何ヌードルだっけ。ホットヌードルか。よし。あれ、うまっ。うまっ。よいしょ。コーヒー飲みたいんでコーヒータイムです。雨降り出しました。焚き火はあのままにしときましょう。いや、予定外です。キャンプですから別に雨が降るぐらい普通なんですけどね。テントの性能も確かめれていいのかなと思います。
さっきも結構お酒飲んだんで一回寝ましょうかね。テントの寝室の方へやってまいりました。いやー、寒いかと思いきや現在気温、よいしょ、どんどん上がってますね。入った時20度ジャストだったんですけど、20.7 度です。湿度 94%。 ちょっと高いですよね。現在1時42分、10月11日です。おはようございます。朝はやっぱり一杯のコーヒーからですね。あれ、まだ火ついてた。そう、炭の火がついてましたね。なんとなくくすぶってるということは、よいしょ、火つけちゃおう。そうだよな、2時間3時間ほどしか寝てないから火というか炭消えてなかったのかな。普段こんな早い時間に起きることないですけど、めったに、キャンプ来ると早く目が覚めますね。湿気はね、やっぱり、現在 91%、 20.7 度ですね。ということなんで、これなんか逆に取れるのかな、もしかしたら。
研究カップ。ホテルアローレ庭園キャンプ2日目。夕べは雨が途中降りましたけど、何ら問題ないテントでした。湿気はね、やはり、結構梅雨が出てたりね、梅雨、芝生なんで地面からね、こう湿気がね上がってきたりしますの。ただテントの中は快適なんで、これは若干ここから見ると左側半分弱がね寝室、それ以外の部分は、リビングルームになってます。で前のキャノピーっての、これを伸ばすと結構広いスペースですからね、こんな感じでね、もっとコンパクトなバーナー用意したんですけど、なんかやっぱり使い慣れたもんスーッと出しちゃいますね。結構荷物をもっともっと減らしたかったんですけど、結局こんなになっちゃいました。今日のテントサイトはグランドゴルフのホールでした。今穴はもう開いていませんけど、メスティンで初お米炊いてます。風防があった方がいいのかな。牛肉のしぐれに焼き鳥も入れてます。そしてあっちとても持てません、熱くて。あとで手袋して持ちましょう。よっしゃ、こんにちは。ちょっと柔らかそうですね。どうやっとかけます。じゃん、うまそう。さらに焼き鳥ちゃんをのせます。こんな感じになっちゃいました。焼き鳥と牛しぐれ煮丼、名付けて牛しぐれ煮焼き鳥丼。
そのまんまやんかそのまんましか浮かびませんね。まあ肉ばっかりもなんですけどね、野菜も後で炒めて食べなきゃダメですね。では早速いただきます。とりあえずもうこのままいっちゃいます。うまいわなそりゃ。牛肉ですよ。なんか今何時頃だろう。4時か5時だわ。何時 ?5 時4分。いやちょっと昼飯なんですけど、これ5時4分に昼飯、晩飯やん。うまっ。結構なんとなく水多めだったなと思ったらやはり多めでした。長いね。いちご以上あるね。でもあれだな、おこげになったね。水多いもんね。それとある意味失敗か。ある意味失敗。